もう囲いもなく自然のままに生息している魚たちです。今巻いた餌はイワシを細かく切ったものです。この海域の水深はここにお参りしてからこうする習わしになっております。その麓には日蓮上人が誕生した時現れた最新類の一つ、レンゲの花が咲いたと言われる池が今もなおその形をとどめレンゲヶ淵と呼ばれております。大弁天島の手前にありますのは大黒島と呼んでおります。その昔